美味しい。いいな。合わせるコーヒーによって後味の印象とか全然違いますよね、はい、こんにちは。 UCC の村田美穂です。新優子です。本日のテーマははい、コーヒーのフードペアリングです。おー、フードペアリング。はい、フードペアリングとははい、フードペアリングとは相性のいい食べ物や飲み物を組み合わせるということなんですね。例えばワインにチーズ合わせたり。最高ですね。日本酒にお刺身合わせたりね。私もよくやります。お酒ですね。はい。今日はですね、カレーに合うコーヒーを選んでいきたいと思います。はい、カレーとコーヒー、はい、なかなか組み合わせしたことないんですけど、はい、難しいですよね、はい、食中ですよね、はい、うん、食中のコーヒー、はい、久しぶりに新さん春バージョンでよろしくは。今回は芸能界では知らない人がいないと言われる欧風カレーを提供するオーベルジーヌさんにカレーをご提供いただきました。イエーイ。美味しいですよね。ね、これ私たちも好きなんですよね、はい、野菜の旨みとか結構甘さもしっかり出てるので、うん、深みがありますよね、はい、うん、でこちらの欧風カレーに合うコーヒーを選んでいきたいと思います。はい、ではまず一つ目はこちらです、ブラジルとコロンビアベースのコクがしっかりしたアイスコーヒーです。こちらとカレーを合わせていただきたいと思います。はい、いただきます。はい、これは、うん、美味しい。いいな。甘い。美味しそう。甘くてコクがある。うまみが、うん、たっぷり入ってる感じですかね、うん、でこのコクと苦味がこう、うん、あるコーヒーと、うん、このコクがとっても、うん、なんていうんですかね、喧嘩せずに合ってます、うん、そうなんです。今のこの合わせ方っていうのは、まあ、フードペアリングで同調と呼んでるんですけども、味の方向性が似ているものを合わせてあげることによって、はい、より深みが増して美味しく感じることができる合わせ方なんですね。なんかすごいまだ余韻が舌の上に残ってる、うん、比較的、コーヒー豆も深入りのものを使って合わせてあげるといいかもしれませんね、はい、続いて2つ目は、はい、こちらです。こちらはエチオピアベースのアイスコーヒーです、はい、結構爽やかな酸のあるコーヒーですね。こちらとカレーを合わせていただきたいと思います。いただきます。はい。何回食べても美味しい。美味しい。すごいフルーティーな印象のコーヒーなので、うん、あのカレーの持ってるそのフルーティーな、うん、あの甘さとかそういったところを引き立てるっていうのもありますし、うん、結構あの、まあ、全体的にバランスが整った印象はあります、うん、そうなんです。実はですね、今合わせてもらった合わせ方っていうのは保管の考え方なんですね、はいはい、っていうのは、お互い持ってないところですね、補い合うことによってバランスを整えてあげる合わせ方なんですね、少し酸味のあるコーヒーと、コクのあるタイプのカレーを合わせることによってもうバランスが整ってね、感じていただけたんじゃないかなと思います。はい、全然やっぱりあの、うん、合わせるコーヒーによって、うん、こう後味の印象とかが変わりますね。全然違いますよね。はいはい、それではしんさん判定をお願いします。はい、そっち。お、はい、保管の方でした。はい、こちらの方がお気に入りでしたか。はい、私はこのコーヒーの酸味とカレーの甘さのバランスがとても好みだったのでこちらの組み合わせを選びました。美味しいです。
はい、とても美味しかった、はい、いろんなカレーだったりとかコーヒーがありますので、皆さんの好みに合わせてカレーに合うコーヒーを選んでいただければなというふうに思います。今回もご視聴いただきありがとうございます。この動画が良かったという方は高評価、チャンネル登録よろしくお願いします。次回もお楽しみに。